テレビをご覧の皆さん、ボロスタールです。ワールドクラブチャンピオンフットボールカップ、オフクリーンリザブル対 STR。 最高のピッチコンディションの中、エスタディオサンティアゴベルナベウから実況、金武彦がお送りします。 STR ニースケンス、良きパートナーとして監督を支えます。ワールドクラブチャンピオンフットボールカップ、今試合開始です。左にエンドを取るのは黒のユニフォーム、グランデン、オフクリーンリザブル。率いますは将軍、ブルハ監督。フォーメーションは 4-4-2。 的確な戦術判断で相手守備陣を攻略します。右から左に攻めます。ミドルと黄色のユニフォーム、グランデ、 STR。 監督はルーキー、ルーキー監督。フォーメーションは 4-4-2。 圧倒的な攻撃力で相手守備陣を充電してきました。カットに入りました。周りを見て通すことができません。キャラがスローインで再開です。ディアラ、ボールを受けてフラミニ、横に出す、クリスティアノ・ロナウド。フォワードにとって頼りの相棒です。このボールをフィールド中央、7番、速いアプローチ、フッシー監督。大きな声で選手たちに呼びかけます。抑えて、スルーパスを通す、鉄壁のディフェンス。ニースケンス、ブルハ監督。ボールに当たりに行くよう大きな声で伝えています。ゴール前に選手が集まります。おっと、ゴール決まりました。前半42分、カレム・ベンゼマ、貴重な先制点が入りました。ビューティフルボール。前半45分、キックオフです。リアル、ここでホイッスルが鳴りました。0-1、ハーフタイムに入ります。さあ、後半戦、ロビーニャ、後半からどんな活躍を見せるんでしょうか。ここは果敢に攻めます。攻め込んでいく。ボールはニースケンス、落ちます。前へ送った、ダンバー、アンデルソン、ダビッツ、相手を自由にさせています。さあ、オフクリーンリザブル、ニースケンス、ボールを回します。つなぎます、アンデルソン、トラップ、センターを突破、攻め込んでいった、アンデルソン、アタック、クリスティアノ・ロナウド。このボールをクリア。後半30分、ブルハ監督、わずかな時間でどう動いてくるのか。フラミニから、クリスティアノ・ロナウド、セーフティーにクリア。ニースケンス、スローインで再開です。スローインになります。スローインで再開です。中に折り返す、このボールがキーパー難なくキャッチ。アンダーラ、ボールを出します。トラップ、ボールを渡します。右に出す、ここでタイムアップ。0-1、グランデ、 STR。 ワールドクラブチャンピオンフットボールカップ、ついにタイトルを獲得しました。